天才ピアニストの深夜おでん。どうも皆さんこんばんは。こんばんは、エナジードリンクやったらやっぱり、レッドブルっしょ。天才ピアニストの竹内です。エナジードリンクなら、結局デカビタっしょ。いやー、元祖デカビタ。まあデカビタうまいな。うまいね。確かに。まあでもデカビタをエナジードリンクとするかどうかっていうところやな。そうやな。あれはだってエナージードリンクでも入ってるか。カフェイン入ってるで。デカビタ多分な。カフェインの量少ないと思うけど。レッドブルとかいいな。うん。でも多分元祖というか、ああいうなんやろ、ビタミンドリンク。あれうまいな。デカビタ美味しいよな。デカビタうまいな。デカビタの瓶、結局瓶な、あの重厚感がいいんですよ。そう、なんか瓶の柄が書いたね、最近黄色い缶ありますよね。缶、まああれも別にいいねんけど、でも私缶のデザインの中では結構好きやけどな。やっぱみんなが瓶を好きだっていうことを理解してあの行動を取ってるわけやん。瓶のふりして、うん、瓶のふりをちょっとでもした方がいいっていう心意気は買いたいなって思ってるんですけど、ごめんごめん、缶はコスト安いねん。ごめんごめんごめん、瓶買いとくからみんな好きやろ。そうそうそう、あれはまあまあ心意気、必死な感じがあってね。サントリーさんのいい心意気ですね。だからドデカミンとか買うときは、はい、私はデカビタの面影を求めて、ドデカミンをこうって持ってることがあります。すいません、それはドデカミン。せやな、ドデカミンってペットボトルか。ドデカミンなんかさ、缶のさ、なんか蓋あるタイプのさやつとかない？あー、なんか蓋タイプもあるか。なんかコーヒーとかが入ってるような感じの。カチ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 。あ、そう、カチカチカチって開ける。あるわ。なあ、ドデカミ。ほんまやな。え、あと何ある？エナジー系、ま、モンスター。まあでも、レッドブルとモンスターが二大巨頭で。でも、レッドブルとモンスターなんか、最近出てきたやつやんな。うん。でも、同じ時期ぐらいに、なんか、ジンジャー、ライジンやったかな。あったシルバーみたいな感の。あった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 。あれはちょっと、生姜の味？ええー。なんか。まつみちゃんの苦手な。亀梨くんが CM やってたからさ。多分。うん。飲んでみてんけど、ちょっと。亀梨くんが CM やってたからって飲んでみたんじゃないでしょ。亀梨くんの影響で飲んだんじゃないでしょ。ちょっとみんなみたいに言いたかって。いや、わかるけど。亀梨くんのこと好きやから買ったみたいに言いたかって。やりたいな、そういうの。わかるわ。全然影響されてない。ない。ただそこにあったから買ってみただけやろ。かっこいい。マスミちゃんの挑戦精神でしょ、はい、いつもやってるチャレンジング精神でしょ、いや、まあ、生姜効いとった結構。うん、なんか生姜辛さみたいな後味残り。いらんな、生姜はな。せやね。でもあの、エナジードリンクのそのモンスターでもさ、はい、いろいろあるじゃない色が。うん、うんうんうん。瓶のモンスター飲んだことある？瓶のモンスターはないな。あれやっぱりね、ええ、治療の、はあ、カフェイン入ってるんちゃうかな。ええ、上回ってきた。あれはギンギンギギンギンかよ。ギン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 。あ、そう、うん、ジングルで言うとギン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 。あ、そう、次のコーナー行きそうになる。行きそうなる音なんねや、うん、ええ、あ、そう、あ、友達にね、おすすめしてもらったんよ。はいはいはい。なんか全然めっちゃ普通に OL してる子やねんけど、うん、毎朝絶対職場の近くのコンビニに寄って毎日瓶のモンスターこうってクッて飲んでいくねんって。え、瓶のモンスターって結構でかい？いや、ちっちゃいねん。ちっちゃいよ。ちっちゃいからこそなんか治療入ってた。怒られるわ。うん、それグッて回ると、うん、エナジーが元気なる。へえ。まあ味的にはね、全然、いや、でもちょっと濃縮還元って感じかな。ちょっと濃いんや。濃い感じ。ちょっと あの、なんやろ、モンスターよりさらっといける感じではないというか、そのユンケル皇帝液味じゃないけど、いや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 、ちょっと栄養ドリンク的な、ちょっとこう、うん、詰まってます、濃縮系ですって感じの。そうそうそう、あれはいいよ。多分ちょっと高かったと思うんだけど。でもさ、結局さ、エナジードリンクってさ、うん、やっぱデカビタとレッドブルが味、うん、抜けてうまいやん。せやな。まあドデカミも同じような味ですけど、うん、もうデカビタはさ、ちょっとお薬、小児科お薬をちょっとだけ思い出させてくれる味。はいはいはい、うん、レッドブル、レッドブルのな、うん、青以外のやつ、美味しかったことないよな。でもチャレンジするよな、レッドブルさんって。のん、そう。あ、でもブル、あの、パープルのやつはまあまあ美味しいか。ブルーベリーやで。でも、うん、超えてけやろ、でも。うん。基本がうますぎんねん。せやねん。ぶどう味やと思うねんけど、うん。もうちょっと強くしたらいいのに、
なんかほんのりさっぱりブルーベリーみたいな。はいはいはい。スイカもありましたでしょ。あれはね、うん、用ない。こんなん言いたらいで、うん、こんなん言いたらいけど。でもレッドブルさん側もそれがそのレギュラーメニューになるってことは考えてないし、うん、もうにぎやかしやわな。そう、あ、うん、こんなんあるやんね、一元さん。はい。よ、うん、あれ美味しかったわ。レッドブルの白。あ、何味？ホワイトエディション。何味？ピーチ。あ、ピーチな。うん。あ、いや、ピーチ。ピーチは美味しかったわ。普通に。でも、超えてけへんの、青は。並ぶぐらいうまかった。うん、全然。いけたけど、なんかやっぱりその、元気つけようという味、イコール、はい、エナジードリンクの、はいはいはい、味って脳が覚えてるから、はいはい。なんか実際にカフェインで元気になってるというよりかは、この味を飲んだら元気になるっていう。はい、もう気持ちの問題もめっちゃあるからな、うん。っていうのもあるから、ちょっとジュース感覚で飲んでたかも。なるほどね。うん。ジュース感覚でレッドブルのもんが一番あかんもんな。せやで。エナジー効かせたい時に飲まんと。だからもうラテさんとか毎日モンスター飲んでるやんか。うん、止めたいねあれ。あかん。やっぱり、糖尿病まっしぐらやな。まっしぐらやでさ、毎日飲んだらあかんわ。ここぞという時にいかんと。せやね、ここぞという時に行くから効いたなっていう感じがするわけで、やっぱり効くよなと思います。特にさ、夜とかに単独前とかにさ、ネタ合わせしてる時とかに、うん、はい、飲んだらちゃうなって思うもんな。なんかシャキッとする気するよな、うん、糖も頭にガッと回って、もうほんまやったら12時とか1時回ってきたら、うん、もうグワーってなるのに、はい、あ、一定の時間を超えてもいけるなっていう、ちょっと元気やな、うん、確かにそれはありがたいです。なるなる、うん、レッドブルみたいな。そうやな。でもオロナミン C もうまいで。あ、オロナミン C うまいな。オロナミン C うまい。おりんけど。せやねん。な。オロナミン C がさ、でっかくなって販売されたことってないんやろか。でっかくしてよといった意見が殺到したことはないんやろか。コーラの瓶ぐらいの大きさで売ろうと思ったことないんやろか。あーなあ。絶対売れるくないと思うねんけどな。飲みたいし、こう。ごくごくって。しかもオロナミン C ってなんか、カフェインとか、変な物質入ってなさそうでさ、はいはいはい、いいよな。もう清涼飲料水って感じだよ、うん、なんかここにビタミン、はいはいはい、そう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 、オロナミン C のさ、たまにさ、うん、私居酒屋でビールしか飲まへんけどさ、オロナミン C をさ、なんか、はい、ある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 、半氷のとこにジャーって開けるの、うん、あれむっちゃ憧れるわ。あれ頼まへんけどグーってなる、ええー、なーってビンゴと突っ込んでるやつな。そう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 、あれなんなん、うん、ロマンの詰まったガリガリ君、うん、はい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 、の中に、うん、焼酎入ってて、はい、そこにオロナミン C 入れたりとかな、入れたりとか、あんなもうぐるぐる回るでしょ、やばいやろな。なあ、でも美味しそう、ね、エナジードリンク割りとかもあるけどな。はいはい、まず味がもううまいからさ、あんなでも居酒屋で飲んでる時にレッドブル割りなんか飲んだら、ほんまカロリーぶっちぎりやで、やばいな。レッドブル割りとかあんのかな。あるあるある。あんの、たまにある。とか、何、クラブとかのバーカウンターのとこに割り剤いろいろ書いてあるのよ。その、言ったら。はい、まあ、エナジー系。そうそう、ジンとかさ、いろいろそのリキュール系があって、うんうんうん、何割とかでレッドブル。うわー、それすごいな。で、やっぱ味濃いし甘いから、うん、お酒苦手やねんっていう子とかも、この味でごまかされて、飲めてまうねん。んで、せやけど、アルコールはしっかりベースで効いてるやつを入れてるから、はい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 。結局、悪酔いというか。あー。騙されるだけ。騙されるだけやな。気をつけてくださいよ。はい。レッドブルとかで割られたら場合、そうですよ、強くないんであれば飲んだかん。確かにな、回りやすいしね、飲めてまうからな。せやんな、味が分からへんなるもん、こんな強いの入ったら。うまいねん、普通に美味しいんよ、ね。さあ、ではお便りご紹介したいと思います。はい、ありがたい女性に関してお便り来ておりまして、ありがたい女性に、まずねむみさんはツイッターでありがたい女性をフォローしに行ったらフォロワーが7万人もいてびっくりしました。直近のツイートで、うん、1週間分の作り置きを水曜日に食べきってしまった女性には共感しきりでした。かわいい、ありがたいですね、これは。かわいいな、非常にありがたい。ちなみに私のありがたい女性は、うん、職場でお弁当を食べるときに手を合わせて小声でいただきますっていう女性です。いいね。うん、当たり前ですが、食事を大事にしてる感じがいいなと思います。うん、私やん。これはありがたいな。私やん、それ。いただきますって。言う言う。マッさんは、いただきますとも言うし、私がいただきますって言ったら、作った人のテンションで、はーいっていうのもある。作ったっていう。ありがたいね。あなたが作ってくれたんっていうぐらいのテンションでね。はい、どうぞ。はい、どうぞ。年中睡眠の数のありがたい女性は、はい、二郎系ラーメンにいてニンニク増しを頼む女性。うん、分かいいか、気持ちいいか、確かに。そうやな、なんか、うん、ニンニク抜きでっていうより、そうやな、うん、
行ったってくださいっていう。な、その後チューしたったよ。うえぇおしまっさでね、飲み会で隣になっていい感じに話してるとき、みんなに見えないように机の下で手を繋いでくる女性。うわ、これはちょっとやりすぎてるわ。数やらしいわ、これ。数あったんやろな、だから。でもこれ飲み会でありがたいや、行き過ぎ？しれっと手つなぐはもう。もう合コンじゃん、これ。合コンかなんか知らんけどさ、うん、めちゃめちゃ自分に自信ある女性やな。確かに。嫌がられる可能性だってあるわけやんか。そうやな。してんねんって。はい。そらそや。そんな中。そんな中やな。そっと手を握りに行って。はい。これ興奮材料やな。興奮しとったんかい、知らんわ。興奮材料やん、それ。だからもう、だから、ほぼ書くというか。うん。うん、もう、なんていうんですかね、確定演出というか。やらしいっすね。これはすごい。ますみさんはさ、その合コンでさ、うん、この人いいなってなった時の、その、射止める技術みたいなのはあったんですか？なんか。その手握ったりはしないですか？いや、しない、しない、しない、そんな。そんなことは。そんなことしないけど、可愛いんで。ますみさん？はい。あ、テクニックとかはいらないってことですか？うん。もう正面扉から入っていったら、もう。こんにちはーで。こんにちはで、明るく楽しくで。明るく楽しくで。小技いらんかったんや。あなた。まあ、でも服装とかは可愛いの着とったよ。なんかよう言うんさ、なんかアクセサリー揺れるやつとか。はい、やってました。あれやっぱ大事なんすかね。なんか男性ってやっぱり小ぶりのやつで、ちょっとキラッと軽くね。はい。ゴリゴリにキラッとするんじゃなくて、軽くこう、角度によったら光ったりとか、はい、揺れるものはこの野生の本能というか、いう感じで、うん、こうなんか、がっつきたくなるらしい。やっぱり、じゃあそれは心がけて、やってたやつだ。着用されてたんですか？小ぶりのなんか、パールみたいなやつとか、はい、ちょっと、スワロフスキーみたいな、縦長の揺れるやつとか、やってました。おやすみ。おやすみ。チャンネル登録ってした方がいいもんね。うん、私やったら登録するかな。私もすんのよ。登録してみたらどう？どう？